どうも、MacSP チャンネルの前田です。豊根です。本日は、はい、皆様にご報告がございます。なんと、東京商工リサーチさんのエラベル、なんとですね、2期連続優良企業として、紹介されております。おぜひ皆さん、この優良企業ガイド2024ご購入いただいて、ぜひ弊社の126ページに掲載されておりますので、126ページ、はい、ぜひご覧ください。126ページ、はい、お願いします。お願いします。今日はですね、3月に入りましたので、そうですね、2023年度の2月の東海3県の倒産情報をお送りしたいと思います。前回ね、はい、倒産ケース1月多かったですよね。多かったですね。そしてこの2月、はい、どんな状況かと言いますと、この東海3県倒産件数は一体何件でしょうか。前回60何件ですよ ね、 そうですね。今回も同じぐらいの数字じゃないかなと思いますけど、58件となります。あ、去年とはどんな感じなんですかね。そうなんですよ、2月の倒産件数58件なんですが、はい、昨年の2022年、はい、実はですね、28件なんです。倍以上ですね。そうなんですよ。そしてコロナの1年目ですかね、2021年は35件、はい、ということでね、35件、28件、そして今年が58件と、件数はね、多いですね。非常に増えてきております、はい、ただね、倒産件数は増えているんですが、はい、負債総額としては減ってきてるんですね、はい、ああ、そういうことですね、はい、2021年度はね、約100億円、はいはい、の負債総額だったんですが、はい、それが2022年、はい、去年ですね、約89億円、まあ、90億円、そして今年、はい、先月ですね、はい、2月、約42億円。だから金額としてはね、昨年の約半分ぐらいなんですけど、ね、はい、件数の方が増えてきてると、そういう状況なんですね。そういうことですね。今年はね、まあ、その負債総額は減ってくるかもしれないんですけど、うん、やはり倒産件数がね、増えてくる動向にね、ありますのでね、はい、はい、今後どうなっていくか、まあ不安でありますけどね。不安ですね、うん、3月版はね、ぜひね、倒産件数としてもね、ちょっと落ち着いた状況に、変わってきてほしいですよね。そうですね、間違いないです、はい。今回はね、はい、2月版の倒産件数58件なんですけど、はい、58件のうち愛知県の倒産件数は、予算一体何件でしょう。愛知県だから、まあ、半分ぐらいは占めてるんじゃないかなとは思いますけど、愛知県はそのうち58件中37件。あ、半分以上ですね。半分以上ですね、はい、そして岐阜県が7件、そして三重県が14件の合計58件となってます。やはりね、まあ、愛知県圧倒的に多いんですけどね、うん、まあ、先月も確か同じような感じでしたね。そういう感じですね。愛知県が圧倒的に多かったですね。ですよね、はい、ぜひね、3月もね、この景気がね、少しずつ収まってね、そうですね、良くなるといいですよね、はいはい、マスクのね、義務化といいますかね、これもね、3月ぐらいからね、少し徐々にね、上回ってくると思うのでね。そうですね、はい、こういったね、ビジネスマンとしてはね、やはり打ち合わせとか、まあ、お客様とね、打ち合わせをするので、マスクの方は必要だと思うんですけど、はい、まあ、外でね、歩く分にはマスクの方が、まあ、今後ね、なくてもいいのかなと。これからもね、こういった参考になるようなね、情報を発信していきたいと思います。はい、陽さん、知ってますか、はい、この愛知県って、はい、全国で、はい、ものづくりの県って言われてるんですけど、はい、なぜだか知ってますよね。はい、知ってます。教えてください。まあ、愛知県はですね、やっぱ製造業っていうのこともございますので、まあ、出荷額が44年間、連続で第1位っていうのことなんですけど、国内で圧倒的に1位ということですよね。そういうことですね。そういうことですよね、はい、愛知県はやはりね、ものづくり、伝統産業であったり、はい、次世代産業のね、はい、トータル的な産業が日本でトップシェアと、はい、そうですね。ちなみにその愛知県は製造部門で全国で1位だと思うんですけど、はい、その全国から見たシェアってどれくらいあるか知ってますか。はい、全国なんと 14.6% を占めてます。全国の約 14.6% を愛知県が占めてると。そうなんです。 14.6% ってどれくらいの金額って分かりますか。はい、すごくいい質問ですね。ありがとうございます。なんと44兆円っていうの金額なんですね。すごいですよね。すごいです、はい、愛知県はこのものづくりで年間約44兆円を売り上げてると。そうなんですよね。愛知県民ですけど、はい、日本一というね、武器をね、はい、製造業で持って、はい、誇りに思いますね。そうなんです。ぜひ皆さんね、愛知県はものづくりで国内のシェアナンバーワンということをね、
ぜひ覚えておいてください、はい、今日はじゃあここまでですね。そうですね、はい、またね3月4月に入ったら3月のこういった東海地区の倒産情報を発信していきたいなと思いますので、うんはい、そうですね、ぜひ次回もお楽しみにください。よろしくお願いします。皆さんグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。なんと東京商工リサーチさんのエラベル、なんとですね2期連続優良企業として、紹介されております。おっ